こんにちは、大神子です。さよです。シティスカの続き、人口5万2000人からだよ。人がいないリゾートを開発したね。さて、また新しいタイルを変えると言われたけれど、買うなら右の方かな。そのつまり、ただ1タイルあたり 1.1 万人の密度に届いてないから、今回は既存のタイルで隙間を埋めていくよ。ただでさえ隣の街が見えないのに、自分の街までスカスカだと結構違和感あるもんね。そういえば、こちらは石油工場があるバレーパーク。マットを天然資源の表示に切り替えると、あれ、工場の下に原油がないぞ。資源の枯渇が早い。資源が枯渇すると、特化産業は天然資源を輸入して加工し始めるみたい。これじゃあ原油を輸入してプラスチックを輸出する変な街になっちゃう。資源のある場所を追いかけて随時引っ越しはさすがに大変すぎるから、規模を縮小して原油加工の雰囲気だけ残すことになるかな。そういうところの見直しもかけていこう。あとは最近、騒音を気にする声が届いてるかな。車の通行量が多いとどうしてもね。芝生付きの道路にするとちょっと軽減できるみたいだけど、ほぼ真っ平らな芝生で効果はあるものなのか。正直全く効果がありそうに見えない。どの施設が音を出すか把握する方が1億倍大事そう。さて、本題の開発を始めますか。リゾートのお隣、街の左下の端っこだね。端っこということは、外側の都合を考えずに作れるということです。よその都合なんて考えず、自分で完結するのが一番はかどりますからね。ここの高速出口は十字路のうち一つが高速につながる形に。現実で一番見るタイプだ。リゾート地区とも適当に接続。独立した区画に連絡路を引く形になりやすいミコちゃん。いや、実際の道路はもっと縦横の線が交わる網なんだけどね。どうしても作業するとこうなっちゃう。これは街を連続させずに拡張する弊害かな。道路の端が生まれるのを嫌ってつい感情にしてしまう。すると外部と接続できる道が伸びないから連絡路になるってことか。感情にしてもカーブじゃなく角で曲がる形にすればちょっとマシかも。線路設置不可能。これが難しいねんな。っていうかここ、なかなかの混雑だね。ポップした。鉄道のパフォーマンスが思いのほか悪くて、よく見るとたまに電車が踏切で車の通過を待たされてるんだよね。何が国鉄様だ。この街は俺らのものだ。いや、それで電車が減速すると困るのはみんななので。踏切は諦めて立体交差にするべきかもしれない。とりあえず大枠はこんなもので。そういえば騒音問題だけど、建物が出す音、道路が出す音があるね。線路や幹線道路沿いに住宅は置けない。汚染のある施設の近くにも住宅は置けない。じゃあもう線路沿いに公害を集めるしかないじゃん。公害をどこで出すか問題。交通量が増えるとパターンができてくるね。移動中の景観が最悪になりそう。しかしそれなりに5番目でも、それっぽく道路を引いていくのは骨が折れる。そこでふと典型が降りてきたんだけど、こうやってぎっしり縦横に道路を引いてから、適当に道路を消していくと楽にそれっぽくなる気がする。散々記述かもしれないけど私たちは知らないので。消し方も完全ランダムじゃなくて微妙にコツがありそうだけど、まあ別に他人に教えるコンテンツじゃないし雰囲気。正直もう大量生産フェーズだし、手の抜き方は覚えねばだね。こんなもんじゃないですか。
自分が満足できればよし。完成。時を消し飛ばし、完成したという結果だけが残る。ぎっしり建物で埋めて、人口は目標オーバーの6万7千人。これ詰め込みすぎだね。もっと隙間を空けても10万人はいけるよ。渋滞緩和に場所を割くべきか。自動車は大丈夫そうだけど、とにかく電車が詰まる。全電車がここの東西ラインに集中するから、電車の量がすごいね。よく見ると乗客はスカスカだったり、非効率な運用が目立つね。直ちに影響があるレベルだから、これは直さないとまずいかも。ということで今回はここまで。次回は鉄道の見直しかな。ではでは、ご視聴ありがとうございました。